レッドソックス吉田正尚が野手にトレード話が再燃している。DH で108試合で打率2割8分、10本塁打、56打点、106安打。怪我による離脱もあって全てに昨年を下回った。米メディアスポーツイラストレイレッドは、一人の左打者がいることでロースター不足に陥る可能性がある。それは2年前のオフに大金を投じて獲得した打者だ。2年目はかなり平凡な1年だった。コンタクト技術は高いがパワーがなく、外野手としての運動能力もない。と厳しい評価を下した。地元メディアマスライブのクリスコティヨシの見解では、レッドソックスの優勝を期待するロースターのパズルのピースが、彼がいない方がうまく組み合わさる。と評価した。高年俸に対してこれではトレード話が再燃もおかしくない。打撃一本で勝負はパワー系で他の外国人野手に劣る日本人打者は不利。結局は年俸が高いと野球の選択肢が狭まるから難しいですよね。吉田の契約は分が悪い賭けのように言われてましたが、結果的にその懸念が的中してしまいました。やっぱり指名打者1000人なら OPS0.8 は欲しいし、年俸に見合わない成績になってしまう。本来は多少は年俸が下がっても自分を必要としてくれるチームに行きたいでしょうね。オフに肩の手術するとなると、出遅れるので置かれてる状況は厳しくなる一方だね。去年も今年も2桁ホームランは打ってて打率は2割8分台だから、メジャーでもチームによっては、必要だと思う。いくら日本で実績があったとしても MLB 最初の年から名門、上昇チームに入団すること自体、もちろん、生活もあるし博打みたいなもんで自分の実力に合ったチームに入団した方が良い。打撃が極まってなくて守備も格別光るものがない選手は、メジャーでくすぶって終わるというパターンが今後も続きそうだ。守れないというレッテルを貼られている以上、こういったタイプの選手は3割3分でも打たないと使ってもらえないんでしょうね。打者有利とされる球場が本拠地のロッキーズやレンジャーズが欲しがってくれると良いですね。